こんにちは。はじめまして。自己紹介をさせていただきます。私はメイと申します。メイとお呼んでください。今年は30歳になります。独身です。家族は4人います。父と母は亡くなりましたが、姉と私です。出身はエワティです。今、ヤンゴンに住んでいます。2014年に高校を卒業しました。日本語のレベルは GFTA2 と特等飲食料品試験を合格して、今は N3 レベルを続けて勉強しております。趣味は旅行することです。長所は時間を守ることです。短所は心配しすぎることです。それで準備をしっかり確認しております。2022年から2025年まで3年間、法制工場で働きました。日本で職員工場の仕事をしたいです。入社できたら会社の発展に応援できるように頑張ります。以上です。時間をくれて聞いてどうもありがとうございました。よろしくお願いいたします。